こんにちは、なゆです。いつもご視聴いただきありがとうございます。このチャンネルでは自分自身を世界の中心に置いて自分の未来を作っていくためのリーディングをご提供しています。いつも見てるけどまだ登録してなかったなという方はいいねボタンとともにチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。はい、今日も始めていきますが、今日はですね、あなたの金運ということで久しぶりかな見ていきたいと思います。選択カード3枚出しておりますので、お好きなカードを選びください。A の方こちらです。はい。タンジャリン。みかん色ですね。綺麗。はい。そして真ん中 B の方、オレンジですね。はい。そして C の方、こちら、アプリコットのカラーですね。はい。どれも綺麗ですけれども、どれか直感で1枚お選びください。では A の方からリーディングスタートしていきます。はい。では A のタンジェリン選んでくださった方見ていきます。今日は展開した状態で置いておりますけれども、はい。ちょっと A を選んでくださった方は、現状ちょっと苦しんでらっしゃるかなという感じが見えていますね。でも、ウィッシュカードも出てるんですね。はい。じゃあちょっと1枚ずつ見ていきますけれども、じゃあ、過去のところからいきますかね。はい。過去のところに出てるのがペンタクルの9ですね。はい。こちら緑のカードで、ペンタクルってね、地のスートでお金を表したりしますけれども、それがまさに9という個人でできる限界の数字と言われてたりしますけれども、達成に近いような状態ですごく豊かな方が描かれていますね。一人の力ですごく頑張ってきたっていうふうにも見えたり、あるいはパトロンがいるっていうふうにも読んだりもしますけれども、おそらくそうですね。豊かな時を経験されたのかなと思います。女社長でいらっしゃるっていう女性もいらっしゃるかもしれないし、あとは、すごくお美しい方なんじゃないかと思うんですね。お美しいっていうか、魅力的な女性。でそういったご自分の魅力も、なんていうかな。武器って言ったら言葉が悪いですね。でもその魅力を力にしながら成功されてきたっていう方もいるんじゃないかなと思います。で一定の成功を収められた過去を経験されている感じがあるんですよね。でも現状なんですけれども、デビルのカードが出てまして、成功していた過去とか、もっと言うとお金も持ってらっしゃったと思うんですけど、そこに対してちょっと執着している。失いかけてるから執着してるのかもしれないし、やっぱ手に入れたことによって、それを失いたくないということで、執着しているってことあると思うんですけど、だから失いそうになってて今苦悩しているのかなっていう方もいるかなと思いますし、ちょっと強い執着心が芽生えてて、それによってご自分が苦しんでらっしゃるっていうのも感じるんですね。で、あなたの気持ちのところで出てるカードもちょっとそういう意味を持っているので、過去に成功してたからこその執着なのかなっていうのがちょっと感じています。で、じゃあ先にあなたの気持ちのところを見ちゃうとですね、これエンプレスって言って、女帝のね、成功された女性の美しい、豊かな、豊穣のカードなんですけれども、逆位置で出た時っていうのは、やっぱりこれも執着とかっていう意味になったり、あとわがままだったり、贅沢。なので贅沢をここでね、過去に体験された方もいるんじゃないかなと思うんですけれども、やっぱり一度体験しちゃうとそこって結構ね、人って手放せなくなるし、一度手に入れたものは手に入れてなかった時よりも執着が強くなると思うので、その贅沢をできなくなりそうな状況にあって、あえいでるというかね、苦しんでらっしゃるのかもしれないなという感じがちょっとしたんですよね。なのでそういう意味ではこのデビルのカードと、ダイアルカナ二つともダイアルカナなんですけど、ちょっとそういったところで似てきているかなっていう感じがしました。で、近未来のところが、このペンタクルの2、二足のわらじって言われたり、上手にこの二つのものを回してるっていう風にも見えるんですけど、今ちょっとそのお金っていうところで見て、この流れ、過去現在からの流れで見たときっていうと、若干その浮き沈みとか、お金に関する浮き沈み、あとは波があって、だからこそちょっと悩みがあるっていうような感じもするんですね。なので、成功してた過去があって、今ちょっとそこで苦悩もしていて、少し回り始めるとも見えるんだけれども、やっぱりいい時もあれば悪い時もある。何でもそうなんだけどね。結局何でもそうなんだけども、ちょっとその変化が浮き沈み、お金の面でちょっと浮き沈みして、まだちょっと悩み的なところでは落ち着かない部分あんのかなっていう感じがちょっと見えますね。はい。
で、ここのところ、まあ通常相手の気持ちとか読むところ、今日は金運さんの気持ちみたいに、金運さんみたいな感じで、金運っていうことで見ているんですけれども、これがワンドの10の逆位置なんですよね。一人じゃ持ちきれないとか、もうプレッシャーに負けそうとか、まあ、挫折とかしんどいみたいなカードなんですけど、これもしかして A を選んでくださった方で、ちょっと人にお金を貸してしまっていたり、あるいは借金の肩代わりをしてしまっていたりっていう人もいるかなと、ちょっと思ったんですね。あとはご自身でビジネスされてた方だと、まあ過去はこういうふうにね、ちょっと反映してたんだけど、今の流れとかもろもろで見ると、で、ここにこれが出てることを考えると、ちょっといわゆる、債務超過の状態になってる方もいるのかもしれないなとちょっと思ったり、個人だとしても、債務超過ってまではいかなかったとしても、いわゆる収支のバランスが崩れてしまってて、人にお金貸した的な人もいるかもしれないし、自分でっていう人もいるかもしれないんだけど、ちょっとキャパオーバー的なお金のところで、そんな感情がするんですね。だからこのエンプレスの逆位置っていうのも、ちょっとギブアップ寸前だったりとか、そんな感じも見えなくもないかなと。で、1ヶ月後くらいで見ているので、もうそこの結果で出てるのもペンタクルなんですね。また、だからペンタクルの数と多いんですよ。お金を表す数とですね。ペンタクルの3が逆位置で出てまして、この人芸術家って言われてるんですけれども、この場合、角の場合はちょうど絵を描いてらっしゃいますが、ウェイト版だとね、教会作ってるような職人さん出てますけれども、芸術家とか職人さんとかっていう人が、自分の作業を認められて、で、お金になっていくみたいな。まだ3なので、そういった意味では途中段階なんですけど、これが今逆位置で出ててですね、計画通りに進まないとか、まだ未熟だとか、あとは自分の技術、スキルとかっていうものを認められないから、お金にもならないみたいな感じなんですね。あとはご自身の練習不足とか勉強不足とか、そういった意味もあったりするんですけど、だから、そうだな、結果のところでこれ出てはいるんですけれども、2と3の続きでここにも出てるし、だから9、過去にはちょっと9でね、反映していて豊かだったっていう。でも今何かちょっと、そこに対する執着があって、苦悩されているような感じもあって、で、近未来でもまだちょっと浮き沈みあるかな、波あるかなって言ったところと、借金してるか貸しちゃったか、債務超過か、ちょっとしんどいな、みたいな現状もあって、1ヶ月後くらいで見ると、まだ思う通りに進まない、お金に関してはっていう状況がちょっと見えますね、エネルギー的には。ただですね、これキーカードなんですけど、これがね、なんとウィッシュカードなんですよね。キーカードっていうのは、結局いろいろ言ったけどこれでしょっていうカードなんで、そう考えると、あなたの望みが叶うっていうカードだったり、あとはもう豊かさとか裕福とかっていうカードなんですね。で、ビジネスの詳細があるとかっていう意味もありますけれども、このカード、このデッキさんのこのカードで見ると、美しい女性なんですよね。さっき女社長とかって話もしましたし、ちょっとパトロンっていうことも言ったけど、ご自分が、ご自分が、社長さんで、バリバリやってきた方もいらっしゃると思うし、あとは、なんていうかな、お金持ちに寵愛されて、あまり自分が働くとかバリバリやるとかじゃなく、お金に困らない裕福な方だったっていう方もいらっしゃるんじゃないかなと思ってて、で、このキーカードに出てるこのカードを見るとどっちかっていうと後者なイメージがしたんですね。あなたの魅力で、男性に、助けてもらったり、寵愛されて、ビジネスそのものもうまくいったりとか、そんな感じで豊かに過ごしてきた方いるんじゃないかなと思うんですよね。で、そういったところがキーカードに出ているので、だから今の今はもしかしたらちょっと辛かったり、悩んでらっしゃったり、浮き沈みみたいなのを感じてるかもしれないんだけど、でも言うてもウィッシュカード出てますよみたいな。なんだかんだ言ったけど、これがキーなんだよねみたいなところはあるし、これ1ヶ月で見てるので、辛かったとしても正直1ヶ月ってあっという間に終わっちゃうとは思うんですよね。だから今の今苦しいかもしれないけど、これが出てるってことをちょっと思い出してもらって、あとはいつも言ってるように、こうなるよって、未来予測ね、絶対こうなるよって言ってる話じゃないので、今エネルギー的にそうなんだな、くらいちょっと思っていただいて、変えられるものを変えていくことは全然できるんですよね。で、アドバイスカードももらってます。ガネーシャさんと、リトルリマインダーさんからですけども、フェイス、ホルネス。
ホールネス。いきなり全体って言われてますね。そしてこれハートチャクラかな？ハートチャクラのところの色なので、まあ、チャクラご興味ある方は、ハートチャクラと言われる、まあ、胸にあるチャクラですね。それを癒して、エネルギーをね、活性化させていくのもいいかなと思います。ホールネスなので、あれですよね、ワンネスみたいな感じで、あなたはもう全体の一部であり、全体でありみたいな、集合的無意識というか、繋がってるっていうことを、忘れないでねって言われてる感じがするんですね。ちょっとガイドブック見ますけど、ガネーシャさんね、24。ホールです。Recognize that you are part of something larger. ですね。You have a connection here with not only this life and physical body, but with the divine and the universe. あなたはやっぱり、もっと大きな何かの一部であって、ここでコネクトしていて、この人生だけじゃなくて、あなたのその今の、なんていうの、肉体だけじゃなくて、神聖なものとか宇宙とか、そういったものと繋がってるっていうことを言われています。なので、それを日々感じられる人とそうでない人いると思うんですけれども、特に今、もし現状が苦しいとかであれば、私的にはぜひそのハートチャクラを癒すっていうのをお勧めしますね。まあ、お金っていうとその第一チャクラとかの方が、なんていうかな、司ってたり、現実的なね、生存のみたいなところで言うとそうかもしれないんですけれども、何かその心の癒しっていうのが今必要なのかなっていう感じもしました。あとハートチャクラっていうことで、安らぎ？平和？心の安らぎみたいなものがこのカードテーマになっていると思うんですね。なので、まあもし瞑想とかされる方はぜひ瞑想をして、心を落ち着ける。まあね、ざわついてる時ほど、それを今ちょっと意識していかれることをお勧めされている感じがしますね。そして Faith。信念ですね。I have faith that I can manifest the wealth and prosperity that I desire. まさにこれですね。まさにこのウィッシュカードだと思うんですけど、私は、富と繁栄を、自分が望む富と繁栄を現実化することができるっていう信念を持ってますっていうカードなんで、こと言われてるので、やっぱりいろいろあるけれども、あなたは本当に自分が望むものを手に入れることができる人なんだと。そういった信念は持ち続けてもらって全然いいし、そうあるべきだっていうふうに言われてますね。はい、いいメッセージ。力強いメッセージをいただいてるんじゃないかと思います。で、縁の方、今若干もしかしたら辛い部分もあるかもしれないけど、ウィッシュカード出てるので、ちょっとここを乗り切っていただければいいかなというふうに思います。はい、A の方以上になります。はい、では B のオレンジ選んでくださった方見ていきます。今日は展開した状態で見ていきますけれども、すごいね。ペンタクル、マテリアルね。このマテリアルってペンタクルのことですけども、過去、現在、未来のところに全てマテリアル出てるんですよね。ダイアルカな1枚ですね。で、後ほどガネーシャさんとリトルリマインダーさんからメッセージ受け取っていきますけれども、そうね、過去からいきますか。はい。この流れが全部マテリアルってびっくりしたんですけれども、過去のところでも、あなたは、現実化する、マニフェスティングすることに気づいたというか、豊かさを創造していく、その方法に気づいたっていう、始まりのエネルギーを持ってたと思うんですね。で、まさにその物質的、マテリアルってね、物質的なことっていう意味ですけれども、物質的なものの象徴として、金銭、お金があったりして、今日その金運、お金っていうところを特に見ていますけれども、そこを欲しいものを形にしていくとか、そういったエネルギーを過去にもすでにお持ちだった感じがしますね。このカード綺麗ですね。で、現在のところで、またマテリアルのエースなんですね。で、ページ3っていうのは再スタートみたいな意味もありますし、マテリアルはさらにまた始めていくエースですからね。1のスタートのエネルギーをより持っているわけですけど、だからこの過去のところで、さっき豊かさをね、想像していく、その方法に気づいたみたいなことも言いましたけれども、で、それを実際に動き出して、新しいことがより始まっていて、それに対しても、興奮してるくらいの、ワクワクしてる状況でいらっしゃるんじゃないかなって気がしますね。で、まさにその豊かさを現実化していっているような状況が現状のところで見えていますよ。そして、近未来ですけれども、これがまたミューズ、キングに当たるわけですけども、ペンタクルのキングなわけですね。だから最高に豊かな人ですし、ミューズですからね、美しくかつ豊かってことなのかもしれませんが、このカードすごい横向きになるんですけどもね、まさに豊かさっていうことと物質的な成功っていうことですから、
この流れでいくと、やっぱりこう豊かになる方法みたいな、その想像の方法に気がついて、で、まさにこうワクワクしながら興奮しながらこう、それを始めていって、で、もうちょっとすると、そこが本当に成功につながっていくっていう感じがするんですよね。めちゃいい。はい。めちゃいいんだけど、で、ここ金運で見てまして、で、金運さん金運っていうか、金運さんのところで見ると、それがボイスの、クイーンのボイスで、ソードのクイーンにあたる方ですけれども、カラスがね、いっぱい飛んでるんだけど、このカード。ソードのクイーンっていうのは、すごく論理的、計画的な、こう、ビシッとした仕事のできる女性、ちょっと鋭さもあるようなっていう感じなんですけども、お金のとこでそれ出てるから、やっぱり収支をきちんと把握するとか、あとは計画的に進めることができる人なので、計画的に、お金だったら例えば貯金するとか、計画的に使うとか、収支の、バランスをしっかり考えながら、お金を動かしていくっていうようなエネルギーが出てるんですね。だからあなたが意思的にやっていくっていうことでしかもちろんお金はね、動かないんだけれども、金運というところで見たときに、そういったエネルギーが今見えるので、実際にこう、手を動かすのはあなたかもしれないんですけれども、エネルギーとしてはそういったこう、ちゃんとできますよというかね、きちんと把握して、ビシッと計画的にやっていけますよっていうエネルギーは出てますと。なので、かもしれないんですけど、ストレングス、このあなたの気持ちって言ったところにもストレングス、力が出ていて、この女性がね、特に未来の右側を向きながら大きなライオンに乗っかってこう手なずけてますけれども、実際に10欲5を制すじゃないけどコントロールしているカードですよね。で、またこの女性が赤い服を着て美しい感じでどうやって乗ったんだろうとは思いますが、ライオンさんがかがんだんだろうね。そういうのはいいんだけど、こう優しい影響力と力を持っているっていう感じなんですね。だから、で、勇気もあるし、で、潔さもあるし、で、強さなんだけど、力のね、パワーの強さとはもちろん違う強さを持っていて、あとは、ピュアな思考と行動っていう風にもこのカードでは特に言われていたりするので、さっきね、マテリアルの物質的なペンタクルが3つも出てたよっていうこともありますし、今現在、あなたはこう、純粋に自分のこう、欲しい感情とか、いわゆる本能とか、そういったものをしっかりと上手にコントロールしながら、純粋に、こう、前に進んでいけてる。お金のことに関しても、いい感じにコントロールできている状態じゃないかなっていうふうに、さっきのね、これとも合わせて読んだ時に思いました。で、1ヶ月後くらいで今見ましたけれども、結果のところがインスピレーション、セブンオブインスピレーションで、ワンドの7に当たるカードですかね。これは一般的なっていうか、ウェイトバンドワンドの7とはだいぶイメージ違うんですけれども、地位を守るとか、あとはエネルギーの境界線とかっていうカードで、まさにビシッと境界線引いてるように私も見えるんですよね。こっからは入ってこないで、みたいな感じにも見えるので、お金のことでこれってなんだろうなっていうのもちょっと思ったんですけど、流れとしてはすごくいいので、当然お金を稼いで高みに上がる方もいらっしゃるだろうし、ちょっと有名になったり評判になったり、目につく存在に注目されたりみたいになる方もいるのかなとは思うんですけれども、そうなった時に、場合によってはお金に釣られて寄ってくる人もいるかもしれないし、急にもてはやしてきたりね、ちやほやしたり、うまくいってるらしいね、最近、みたいな声がかかったりとか、いろいろあるかもしれないんですけど、そういった時に、ちゃんと境界線、結界張っとかないと、変な話、エネルギー持ってかれたりとか、場合によってはお金持ってかれたりとか、いろいろあるかもしれないので、いいか悪いかじゃないんですよ。別にそれはあなたが嫌だなと、もしかしたら思う人もいるかもしれないですけど、いい悪いじゃなくて、ただ今そういうエネルギーもあるので、未来予測はしてないですけど、もしかしたらそういうこと起こりうるのかなと。起こりうる未来っていうことで見ているだけなので、そういうことが起こりうるのであれば、ちゃんとエネルギーの境界線を張って、やっぱりいい人悪い人っていう言い方したらあれですけど、やっぱりエネルギー泥棒みたいな人もいたりするので、その辺はしっかりと守ることは大切じゃないですか。そういったことを意識していこうかなくらいにちょっと思ってていただいたらいいかなっていう感じがします。でもここの流れとか、全体的にすごく豊かになっていく感じしますよね。で、キーカードに出てるのがカップの7です。セブンオブエモーションズでね、カップの7に当たるカードですけれども、選択肢が多すぎるみたいにも言われたりしますけど、このデッキさんのこのカードはですね、まさにこれもマテリアルとか現実化っていう意味があったりするんですね。
すごいなと思いましたけど。で、そしてこの選ばれようとしているこの子たちも金魚じゃないですか。金魚って金の魚ですよ。ゴールデンフィッシュですよ。なのですごいなってちょっと思っちゃったんですけど、だから将来に対する夢っていう、ワクワクしている夢を持ってらっしゃって、で、選択肢としてたくさんあるんだけれども、あなたがちゃんと、自分の感じるもの、自分がハートでわかるので、これを選んだ方がいいな、みたいなことをちゃんとワクワクしながら、いい選択がしていけるっていう感じがするんですよね。だからそれがあなたを豊かさに導いていくっていうのがキーになっている感じがします。で、あなたの前にはいろんな選択肢がこれからも現れると思うんですよね。お金を稼ぐ選択肢なのか、仕事上のね、どのプロジェクトとか、あるいは行きたい部署を選んでいいようなのか、チームのメンバー選んでいいようなのか、どれ買うみたいな、いろんな選択肢が目の前に登場してくるとは思うんですけども、あなたはいずれにしても、言い方あれですけど、ちゃんとそれがお金に結びつくような選択ができるっていうふうに言われてる気がしますね。それがあなたのキーポイントなので、いろいろ見たけど結果これでしょっていうことで見たときに、そもそもこの流れもね、全体的にいいんですけれども、いい選択をしていけそうな気がするので、エネルギーの結界というかね、エネルギーのちゃんとした境界線引くことだけちょっと意識してもらうとすごくいいんじゃないかなっていう気がしますね。じゃあ最後、ガネーシャさんとリトルリマインダーさんから、メッセージもらっていきますが、コミュニケーションとアチーブメント。すごいですね。この人、ガネーシャさんが両手に女性をはべらしてだっけはい、ますけれども、達成ってカードですかね。豊かになっちゃってますね。はい。コミュニケーションも I effectively communicate and clarify my needs in order to achieve ここにも achieve 出てきましたが achieve my goals 私の、ゴールを達成するために私は効果的にコミュニケートし私の必要性っていうものを明らかにしていきますって言われてますね。なので達成するんですね、やっぱり。で、達成する方法をあなたは分かってるし、その効果的なコミュニケーションができるっていうのがこれと今私繋がったんですけど、だから、別に、悩まなくてもとか心配しなくても、あなたは上手にちゃんとエネルギー張って誰と付き合ったらいいか、誰と付き合わなきゃいいかとか、誰を自分の中に入れたらいいかとか、どうやって自分の立場を守ったらいいのかっていうのがちゃんと分かる方だって言われてる気がしますね。で、それが分かってるからゴールをちゃんと達成していけるし、で、こういったアチーブメント達成するよっていうエネルギーもすでに出ているので、心配ないというかね。で、正しい選択をしていきさえすればいいでしょうし、人付き合いももちろん選択のね、うちだと思うので、で、私はいつもね、未来決まってなくて行動と選択変えればって言ってますけど、特にこの B 選んでくださった方は、特に現状の今出てるエネルギーとしては、すごくいいコミュニケーションやいい選択、チョイスっていうものをしていけて、自分の感情も上手にコントロールできているっていう。それによって、お金の流れっていうのもすごくいい感じになっている。そんな状態で見えてますね。すごくいいんじゃないでしょうか。そしてカードも美しかったですね。ミューズカード。ミューズタロット。はい。B の方以上になります。ありがとうございます。はい。では C のアプリコットを選んでくださった方見ていきたいと思います。今日はすでに展開した状態から見ていきますけれども。はい。なるほど。このカードも綺麗ですよね。そして真ん中に太陽が出てますね。どっから見ていきますかね。じゃあ過去、現在、近未来の流れから見ていきますかね。はい。過去のところに出ているのがソードのクイーンさんですね。この方は、人物カードですけれども、論理的で知的で社交的だ、キャリアウーマンっていう感じですね。なんで、男性の方だったとしても、女性の方は多いかもしれませんが、過去のところであなたは実際に、仕事をバリバリやって、キャリアウーマンですからね。バリバリやって、頭も良くて、で、論理的思考ができて、それによってお仕事も上手にうまく進めてこられた。だからこそ、お仕事がうまくいくっていうことはお金にもね、結びつく話だと思うんですけれども、そういった女性、そういった方だったんではないかなというふうに思います。ただ、現状のところではですね、若干心が揺れているのかなと。お金のことに関してかなとは思いますけれども、カップのクイーンさんが逆位置で出てるんですね。この方は、情感あふれる、思いやりのある優しい、ハートが、敏感というかね、豊かな女性なんですけど、逆になってるので、若干ちょっとその、ハートの敏感が、ちょっと度がいっているというかね、より敏感になっていて、ちょっとネガティブになっているのかなとか、感情的に揺れ動いている感じが見えるんですよね。何かもしかしたら、もともとその論理的で、ビシバシやってたあなた
の心を揺るがすようなことが、ちょっとお金な、ね、まあ今日金運で見てますけども、そのあたりであなたを不安にさせる何かが現状あるのかなというふうにちょっとカードからは出ています。でも近未来のところは、ハイエルファント大アルカナ出てるんですね。でも大アルカナ全体で2枚ですけれども、これは、援助とか先生っていうような意味だったりするので、もし、あなたがその感情が揺れ動いてる、つまりちょっと悩んでるみたいなことがあるのであれば、なんか専門家に相談したらいいっていうふうに言われてますね。だから一人じゃないカードなんですよ、これ。組織力みたいなカードも意味でもあったりするので、一人で考え込むんじゃなくて、尊敬できる、信頼できる誰かに相談することによってうまくいくよって言われてるから、まあ実際に相談する近未来っていうことかもしれないんですけどね。なんかそれによって、このちょっと揺れ動いてる現状も解決に向かっていくのかなっていう感じがします。で、今日ここのところを金運さんで見てって、まあここがあなたの気持ちなんですけれども、やっぱりこれもちょっとこの現状とやっぱりリンクしてるかなと思って、すごくプレッシャーでいっぱいいっぱいみたいな、ちょっと背負いきれませんみたいなカードなんですよね。一人じゃもう持ちきれませんが、限界ですみたいな。まさに、ワンドの10ってね、そういうカード、逆位置になってさらにそういうカードなんですけれども、だからなんか、お金のことに関して悩みがあるとか、ちょっと一人じゃ抱えきれないもの。だからこそ誰か専門家に相談した方がいいって出てる感じがするんですけどね。ちょっとそれで苦しんでらっしゃる方いるのかなというふうにちょっと思いました。で、金運っていうところで見てるのがこのカードで、ソードの7、ソードの7なんですけれども、これは本音と建前が違うっていうカードだったりするんですよね。なので、当然金運さんもいい時もあれば悪い時もあるじゃないですか。で、言ってることとやってること違ったりとか、ちょっと表向きの顔と裏の顔が違ったりっていうことはあるので、あなたがこういう風になった原因の一つとして、金運さんが、お金のところで、なんか、当たり前ですけど、いい時もあったり悪い時もあったりっていうのに、ちょっとあなたが振り回されちゃったのかなと。例えば、いい感じにお金入ってきたと思ってちょっとウハウハしてたら、急に大きな出費があったとか、騙されたまではあるかな。ちょっとでもそういうエネルギーがなくもないカードなので、なんか自分が想定してたのと違う感じでお金が出ていったとか、そういうこともあったかもしれないですね。で、やっぱり自分がその想像の範囲を超えていたこともあり、どうしたらいいか分かんなくなっちゃったみたいな。そうなると、これね、弁護士みたいな意味もありますけど、そういった方に相談しないとどうしようもないみたいなことになってる方ももしかしたらいるのかなと思うんですよね。なのでちょっと翻弄されちゃった感じがするんですよ、金運に。あなた自身が魔が差してなんか使っちゃったとか、魔が差しちゃったみたいなことも、あるけれども、その金運の浮き沈み、いい時悪い時、裏表みたいなところにあなたがちょっとついていけなくてっていうかそうね。だから、あんまり慣れてなかった人もいたかもしれないですね。世の中っていろんなお金の動きするし、いい人も悪い人もいるし、いい人悪い人って言っちゃうとあれだけど、ちょっと自分が読み切れてなかったお金の流れ、運の流れみたいなのにちょっと翻弄された感もあるかなっていうふうにちょっと見えてるんですね。それによって、だからお若い方ってそういうこと多いと思うんですよ。私自身も経験ありますけど、なんかそういう感じで出てるんだよね。で、ただ経験積んでいくと、こういう時、これには気をつけなきゃいけないとか、分かってくるんだけど、若い時ってやっぱ相談できるプロみたいなのも周りにいなかったりするのでね、それで苦しんでらっしゃる方もいるかもしれないんですけど、もし本当にそういう人が見てくれてたら、ぜひ今は、弁護士さんとか専門家に頼れる人に相談してほしいかなっていう気がしますね。でもね、結果のところで出てるのが太陽なんですよ。はい。もうこれは明るいカードですよね。で、成功とかっていうカードなんで、満足っていうカードですから、おそらく、もし本当にね、プロに相談したのであれば、あなたが、罪を犯したのでない限り、専門家に相談して、ちゃんとやっていけば、こういったことになっていくのは当然といえば当然だと思いますので、あとは別にそんなね、専門家、弁護士さんに相談するほどのことでもない方だったとしても、頼れる先輩とか、親とか上司とか、死と仰ぐ人、ちょっと尊敬できる人に相談したことでちょっとスッキリしました。良くなりましたっていう人はいらっしゃるんじゃないかなと思いますね。お金の問題ってなかなか一人で囲い込むとしんどいですよ。なので、恥ずかしかったり、辛かったり嫌だなと思うかもしれないけど、
適切な人に相談するっていうのは大事なことじゃないかなと思ってます。で、キーカードのところに出てるのがペンタクルのエースの逆位置なんですけれども、これも、ゴールは近いっていう感じなんですよね。ペンタクルが出てますし、で、虹もかかってるんで、政治だったらものすごくいい感じ。過去の実績とか、やってきた頑張りによって何かをスタートしていって、お金が生まれる種がね、どんどん大きくなっていくっていうイメージなんですけど、今まだそれが逆位置だから、もうちょっとだよっていう、ゴールに近いんだけど、まだそこまで行ってないっていうだけなんですよね。だから、でもキーカードで言うてもこれでしょとか、いろいろ言ったけどこれなんだよねっていうことで見てもらうと、努力すれば結果が出るよっていうカードでもあるので、今ちょっと不安定だったり、ちょっとプレッシャーだったりするかもしれないんだけど、そもそもの努力は忘れないでほしいんですよね。人に頼ることも大事だけど、でもあなた自身が、そうか、こうやって見るとペンタクル1枚しか出てないんだけど、でもエースが出てるので、やっぱりあなた自身がやっぱりコツコツ始めるっていうことは忘れずに、やってっていただければ、お金っていうものもしっかりと作り出していくエネルギーはあるんじゃないかなっていう感じがします。そして、ガネーシャさんとリトルリマインダーさんからアドバイスもらっていきますが、フレンドシップ出ましたね。友達。そして、childlike expression。子供のような表現をしていきましょうって言われてます。なので、今ちょっと心がうつうつとしている方もいるかもしれないんだけど、本来あなたの中の、インナーチャイルドですよね。このあなたの中の、もう大人になってもやっぱり子供らしさを忘れちゃう人いるけど、私もそうかもしれないけど、持ってるので、そういうのをどんどん出していきましょうと。それが今のあなたに言われていることで、もう一つはフレンドシップだから、special friends are there to help me and bring me strength during a difficult time. なるほど。難しい時、この厳しい時、まさに今なのかもしれないんですけど、そういった厳しい時に私を助けてくれたり、強さに導いてくれる特別な友達が私はもういますと言われているので、ちょっと周りを見渡してですね、さっき、専門家とか親とか先輩って言いましたけど、打ち明けられる友達でもいいと思うし、詳細まで言わないにしても、何か支えになってくれる友達っていうのが、厳しい時ほど助けてくれる人がいるっていうふうに言われてますので、ちょっとそこを、誰だっけって思い出して、思い浮かんでる人もいると思うんですけど、そういった人に、具体的に助けてっていうよりは、話聞いてもらうだけでもいいかもしれないし、もしくはそういう人がいるなって、話聞いてくれるだけでもそういう友達いるなって思い出すだけでもいいかもしれないっていう気がします。そして自分の中の、子供らしさっていうところを失わずに、エクスプレッションなんでそれを表現していくとよりいい。これもね、なぜかこのカードには描かれてないですけど、赤ちゃんのね、子供が描かれてますよね、本来っていうか、ウェイト版には。この子乗っけてあげて。はい。なので、そういった感じであなたの中の無邪気なところっていうかな。そういったところを今一度辛い時ほど思い出して、そういった表現をしながら友達も大事にしていっていただけると、お金のところに関しても、今の悩みも抜けていくし、これも出てますので、大丈夫だと思います。パステルカラーのね、可愛らしいカードですけれども、そんな感じで C の方見ていきました。以上になります。ありがとうございます。はい、今日も最後までご覧いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。なゆでした。バイバーイ。